皆さん、こんにちは。本日公式 X から告知ポストがあり、どうやら今月21日から新コラボが始まるとのこと。コラボ先はリゼロから始める異世界生活。高校生で引きこもりの凡人主人公、夏木すばるが異世界に迷い込み、唯一持たされた死に戻りの能力を活かし、窮地を脱していく、といったストーリーになっています。個人的には大好きな作品なのでここのコラボ自体はかなり嬉しいですが、チェンソー、ニーヤとは違いがちがちのファンタジー作品とのコラボなので、どう転がるかが気になるコラボでもありますね。ということで今回の動画は今回のコラボについての妄想と、今回のコラボ先の第一候補であるリゼロについてオタク語りをしていこう、という動画になります。まずはニケ側目線でのコラボイベントについて。これまでに開催されたコラボイベントはチェンソーマンとニーヤオートマタの2回。当時アニメ化され盛り上がっていたチェンソーマンや、そもそもの作風がニケと非常に相性のいいニーヤオートマタと比べ、今回のコラボイベントは比較的唐突に見えてしまうかもしれません。ただリゼロは去年にアニメ3期制作決定の告知を行っており、その新情報が今月末に行われるアニメジャパン2024で解禁されるとのことなので、タイミングとしてはその3期に合わせたコラボイベントになるのかなと。あとはニケの運営元であるレベルインフィニティは、リゼロが原作のソーシャルゲームを運営していたこともあります。そこら辺のつながりで今回のコラボが実現したのであれば、もしかしたらレベルインフィニティが運営している他のゲームとのコラボも、あり得る可能性はあるんじゃないかなと。話を戻します。ニケのコラボイベントは季節イベントと同じ大型イベントになり、コラボイベント限定マップや前後半に分けられたイベントストーリー。そしてコラボイベント期間限定でコラボガチャが開催されます。コラボイベントで実装されるキャラは PU ガチャで排出される SSR2 人と、ログインボーナスなどで配布されるスナイパーキャラ1人の計3人になります。コラボガチャは通常の PU と同じく PU 率 2% 天井200枚のガチャですが、現状復刻されたコラボイベントがないので注意。今までのコラボキャラクターを見る限り、普通に唯一無二の性能を持ってくることも多く、このコラボガチャを引くかどうかを唯一無二の性能があるかで考えるのは、結構いい指標になると考えています。では実装が見込めるキャラクターと能力の紹介。実装キャラは告知ポスト的にこの3人なのかなと。まずはエミリア、この作品のメインヒロインです。シコンの瞳に銀髪を持つハーフエルフで、大雑把に言うと氷を扱う魔法使い。作中では氷の魔法をよく使っているので他のコラボでは水属性になることが多いです。原作的に言うとエミリアは水属性なのですが、そこら辺の事情はコラボでは考慮されないので水属性となっていることが多かったり。あとは一応回復魔法を使えるのでヒーラーとして実装されるかもしれません。今回のソロレイドで灼熱コードのサポートキャラ不足を痛感したので、灼熱のヒーラーとして実装されるとちょっと嬉しいなとか、思ったり思わなかったり。あとは背中ですね。こちらの作品で言うとエーテルのような防御型になっているので、この部分をどうしてくれるのかが個人的に結構気になるところです。次に紹介するのがレム。おそらくリゼロで最も人気のキャラクターですね。一時期はTwitterのオタクがこぞってレムアイコンにしていたり、コスチューム違いのフィギュアが多数作られたりで、リゼロを見たことがないけどレムは知っているという方も多いのではないでしょうか。レムも基本的には氷の魔法を使うのですが、こちらはちゃんと水属性という括りです。作中ではヒーラーとしての活躍もありますが、それ以上に物理攻撃で戦っている印象が強いのでコラボではアタッカーになることが多いですね。またオニカというわかりやすく覚醒して強くなれる能力があるので、ニケの戦闘システムに合わせると、バーストはオニカによる自己強化アタッカー、となるのは鉄板と言っていいと思います。最後にラム、レムの双子の姉で、レムはインギンブレイなタイプのメイドですが、ラムはかなりきつめの性格をしている毒舌メイドです。毒舌と入っても基本的にストレートに接してくれるキャラなので、ラムもラムで別の人気があるキャラクターです。ただしメインヒロインであるエミリア、一番人気のヒロインであるレムがいるので、ニケの SSR 二人、スナイパー配布一人という基準に合わせると、配布キャラクターはラムになりそうな気がします。ニケの双子キャラといえば二人同時編成で非常に強力なバフを発揮する、ブラノワ姉妹がいるので、もしかしたらラムもそのタイプのスキルを、持ってくる可能性もあります。ラムは属性にすると風属性の純粋なアタッカーで、レムとは違いをニカはできず、エミリアのように回復もできません。特別な能力として千里眼を持っていますが、性能にはなかなか活かしづらいところなので、スナイパーだとするとパスカルのように色々特殊な性能を持たせられるかもしれませんね。で、武器について、リゼロは剣と魔法の異世界ファンタジー作品なので基本的に重火器は存在しません。レムに関してはモーニングスターを武器として扱うので、一応特殊ロケランという扱いもできなくはなさそうですが、多分今までの前例を考えるとそれぞれのキャラに合ったオリジナルの銃を持たされることになるんじゃないかなと。
なのでここの妄想は判断材料がないのでなし。ということで実装される可能性のあるキャラは以上。イベント期間は3/21/4/11になりそう。リゼロでは白ゲイと呼ばれる大ボスがいますが、こちらにもマザーホエールという同じクジラモチーフのボスがいるので、白ゲイ仕様のマザーホエールが4月のソロレイドになる可能性はありますね。いやマザーホエールのレイドはちょっと勘弁してほしいか?ということで妄想10割のコラボ予想はこんなところ。コラボ期間中は新規がかなり増えるので、コラボで増えた新規を、ハーフアニバのストーリーで沼に落とす黄金ムーブを運営には期待したいところ。4/11までリゼロコラボが続き、そこから通常イベントを1、2回挟み、そこからハーフアニバが開催されるので新規にはかなり始め時の期間ですね。では池川のコラボ妄想としてはここまでとして、ここからはリゼロファン的にリゼロの面白さを少しでも伝えられたらなと。リゼロは先ほどの説明の通り、いわゆるナロー系と呼ばれる作品の一つですが、異世界に転生してチート能力で俺 KSUAE していくタイプの作品とは少し違います。その要因が主人公が凡人であることと死に戻りの能力。主人公は死に戻りという死んだら一定の地点まで時間が巻き戻る、というタイムリープ能力を持って異世界に迷い込んだだけの凡人で、剣や魔法の異世界では一般人にすら劣る戦闘力しかありません。この作品ではループのトリガーである死をかなり重いものとして扱っており、ループを繰り返して主人公が最強になるということもなく、困難を打破するためには周囲のキャラクターとの協力が必要不可欠になります。死に戻りはバッドエンド前提の能力なので、ループの中で色々なキャラの嫌なところも見えてしまいますが、それを踏まえて絆を深め、大団円の結末を迎えた時のカタルシスが、非常に気持ちいい作品になっています。ちなみに一番嫌な部分、ダサい部分を見せるのは主人公のスバルです。能力的に突出した部分がないので空回りすることも多く、さらに場の空気を読まずにグイグイ行くという、かなりきついキャラとして描かれているので、主人公がうざすぎて切ったと言われることもよくあるほど。ただ個人的にはそのうざさもリゼロの魅力で、他のキャラから見てもちゃんとうざいとして描かれているので、他のキャラからも信用を得られなかったり、言葉が過ぎた時には怒りを買ってちゃんとボコボコにされたりもしています。この性格についてもループを重ねることで反省、成長していき、結果的にその無遠慮な態度が他のキャラを助けることにもなる。こういった主人公の性格による功罪が非常に丁寧に書かれているので、できればこのうざさもひっくるめてリゼロという作品を見ていただきたいなと、思ったり思わなかったり。まだまだリゼロの魅力はありますが、本格的に語ると日が暮れてしまうので今日のところはここまでにしておきます。私がかなりハマった作品の一つなので、まだ見ていないという方はぜひこの機会に見ていただけると嬉しいです。ナロー版、アニメ、書籍のどこから見ればいいのかは、ウィテフォックスが本気を出して制作してくれているアニメ版から入るのがいいかなと。アマプラやネットフリ、D アニメストアなどで見れるようになっているので、ハードルとしてはかなり低いと思います。そこからリゼロにハマった方はぜひナロー版か書籍の方を読んでいただきたいですね。アニメではどうしても書けないスバルの心理描写や他キャラクターの心情などが、詳細に書かれているのでもっと深く感情移入ができるようになるはずです。ナロー版と書籍版の違いですが、大筋は変わらないものの、書籍版の方が丁寧に書かれている上、アニメも書籍版の方を元に作られているので、ナロー版を読むと少し混乱するかもしれません。とはいえただで最新話まで読めるというのは大きな魅力なのですがね。ということで今回の動画は以上。今回のコラボもできるだけ楽しんでいきましょう。それではまた次回お会いしましょう。